探してたって俺を？彼らはキーブレードを持つ者を探していたんだ。ねえ、僕らの船でいろんな世界に行ってみようよ。リクと帰りに会えるかな。会わんしょ。ほんとかい？知らない。でも、あの絵はいないと王様に会えないだろ。ソラ、行ってこい。友達を探すなら、なおさらだ。そうかな。でも、今の君は船に乗せられないな。弱い青、寂しい青はダメ。どうりで僕らの顔は面白いと思った。笑顔が船のエネルギー？笑顔？すごく面白いよその顔。行くよ、俺も会いに行く。ギョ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 。僕グフィ。俺ソラ。僕たちは仲間だ。あんなガキがどでかいハートレスを倒しちまった。あいつ何者だ。あれがキーブレードの力だ。あの子供の強さではない。あの子をハートレスにしちまえば話は早いってわけだね。そういや小僧と一緒になった二人組、あれでも王の家来らしい。見たかよあの間抜け面。お前さんの顔も負けちゃいないぜ。だまり、おやめ。キーブレードと選ばれし者、闇の扉を切り開くか、それとも闇の深さに飲み込まれるか、どちらに転んでも利用価値はあるさ。